夢だね。 OK、 先攻は佐藤ゼロス。ナイス。サウンドデラックス VS 土屋太鳳。さあ勝ったのはどっちでしょうか。決めていただきましょう。3、2、1、ジャッジ。勝ったのはサウンドデラックス。いや、土屋太鳳は渋かった。もう一度